はい、毎日学習家の林です。合格者の北山です。よろしくお願いします。じゃあ早速やっていきましょう。今日は早稲田のスポーツ科学部の、社会人スポーツ推薦入試っていうところでちょっとやっていければなと思います。よろしくお願いします。で、まあ、社会人スポーツ推薦ってところでちょっとざっと見ていってどういうことが言えるかなって、まあ、TOEICを受けなきゃいけないとかいろいろあるんですけど、まあ、出身高校の成績証明書とかですね、スポーツの競技実績も出さなきゃいけないとかいろいろ書いてあって、で、まあ、その二次選考に関してこれ一般的な早稲田 そのトップアスリートとかじゃないやつですね その栄養入試と比較して何が違うかっていうと小論文がないんですよね。面接だけっていう形 でその面接だけで決まるこの早稲田の社会人のやつに関して、まあ、どういうところがポイントになるかっていうところをちょっと考えられる限りでこうお話できればなとは思うんですけど、まあ、まず言えるのはやっぱりこうロジカルシンキングができるかどうかっていうのはすごく大事で、その多分別に早稲田のスポカの社会人のやつだけに限らずその全てのことに関して言えることだと思うんですけれども、やっぱりこう何て言うんだろう、質問されて、でその質問されたことに関してどういうふうに答えるかっていうのがなんて言うんだろうな、できてない人ってすごく多くて、まずその何を質問されてるかっていうのを把握できてない方ってすごく多いんですよね。でそこの部分で結構失敗しちゃう人ってすごく多くて、そこどうするかっていうのは多分こう常々考える必要があるのかなっていうのはやっぱり見てて思いますね。なんか面接の練習とか北山さんも結構されると思うんですけど、自分でこうその面接を練習するときとかにこういうところちょっと気をつけてるとか、こういうところ気がかりでとか何かありましたか？ちゃんと伝わるように、うん、笑顔と、そしてちゃんと伝わるような日本語でちゃんと面接をしてて、うんうん、あとはもう聞かれたことにはちゃんと答える。そうそう、違うことを聞かれたことに答えない人って結構多くって、なんかこう言いたくないなとかそういう気持ちがあるのって分からなくはないんだけど、やっぱ聞かれたことに答えないとか逆に質問をしっかりするとか、まあ社会人の方なんかそのスポーツもされててってことでそういうことする人ってあんまりいないと思うんですけど、ちょっとこうムカッと来てしまったりするとやっぱ人間だから難しいですよね。でやっぱりそういったところっていうのはすごく考えなきゃいけないし、あとはその話しすぎても良くない、でーって話しちゃってこうポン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 ってその会話のリズムがなくなってくるとやっぱりすごく難しいなっていうふうに思ったりはするので、そこはちょっと考えないとダメですよね。その会話のリズムに関して、その面接の時の会話のリズムっていうところに関して自分なりにこういう風な感じでやっていくとかっていうのは何かこう決めたこととかってあります？タイマーで測ってて、うん、答える時に30秒以内に全部答えるような練習をしてたり、でその30秒以内で答えるとまたその教授陣がこうその30秒ぐらいでこう何か質問出してくれて、こうポンポンポンとこう。それ大事ですよね。重要です、ね。最近昨日ちょっと大阪の友達に質問やって吉本のお笑い見てて、ちょっとついていけなかったですね。大阪のお笑いって本当にスピード速いんですよ。で、あれぐらいの細かさで刻むっていうのがちょっときつかったです。やっぱりこう地域性とかもあって、やっぱりこう独特のそのスピード感っていうのはやっぱりあるので。なるべくこうそれは尊重しながらやっていくっていうのがやっぱり結構大事かなって思いますね。で、あとはその客観的にそのスピード感っていうのをもし見るために必要だとしてると、やっぱりこう面接の時の様子とかってちゃんと録画しといて、自分のその様子っていうのが肌から見てどういう風に見えるのかで、その自分で見ても分かんないことってのは結構あるんで、人に見てもらうとコメントしてもらうとか、そういうところがすごく大事かなと思うんで、ちょっとそこのところに関しては考えてぜひやってみていただければなとは思います。面接のところに関してはちょっと今言ったようなところっていうのはすごい大事だと思うので、はい、まあ、また考えてやってみていただければなと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、
動画ここまで見ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。ですね、毎日学習会ではあの LINE であの無料であの受験相談ができますので、もしよろしければあの概要欄に LINE のあのアドレスがありますので、ぜひですねあの気軽にお問い合わせいただければなと思います。あとあの希望の方にはね、あの10日間無料であの添削だったりとか相談だったりとか、あの一通り無料で10日間体験授業も受けられますので、ぜひそちらの方もご検討ください。よろしくお願いいたします。お願いします。